こんにちは。こんにちは。関西競馬と竹下です。北村です。よろしくお願いします。お願いします。前回も確かジュニアさんでしたよね。菊花賞だったかな。あ、そのなんか相性悪い人がいてて組まさえへんように組んでる人が気遣ってくれてるのかもしれないな。そういうね、竹下さんと一番波長が合うかもしれない考えてました、もしかして。じゃあ、続けてまたよろしくお願いします。はい、お願いします。今週エリザベス女王杯、はい、はい、ね、府中牝馬ステークスが前哨戦にいながら府中牝馬ステークスの方がいいメンバーだったんじゃないかなっていうぐらいちょっとね、小粒なメンバーで、ね、ちょっと予想逆にね、ベガレイラーを中心に考えるのは当然なんですけど、うん、ベガレイラーがローズステークスの時にね、回収馬びっくりするぐらいうまく勝ってねあ、なるほど、点いかれへんのはこの辺なんやなって、うん、競馬下手なのはここなんかって、うん、ちょっとほんま思い知らされて、レースも前のコリアとは言いながら大逃げ打ってる馬がいて、それなりに競馬としては動いてたんですよね。うん、まあよくすごい位置取り考えたらむっちゃ追い上げてるんやけど、うん、こういうちょっと荒いレースの馬ってやっぱり取りこぼしあると思うんですよ。脚力はもう抜けてると思うから、うん、あっさり外回りの外差し馬場になってて、うん、今選手の雨でね、うん、まあ、うん、刺されたらもうごめんなさい、はい、他の馬狙います、うん、はい、というのは今回の僕の見解ですか、はい、いきなりから掘り込まないでください、はい、いろいろと本命はなんですか。本命、あ、僕はそんだけ言うと言いにくいけど僕はレガレーです。ああ、そうですか。いや、確かにね、今北村さんおっしゃったように絶対かと言われるとそういうこうね、タワにもつける隙というのはもちろんあると思うんですけど、やっぱりこの、これまでの戦績ですよね、うん、3歳牝馬で皐月賞ダービー、まあね、ちょっと遡りますけどホープフルステークスでは新エンペラー、それからサンライズジパングでしたっけ、あれをこう任してるわけですから、その普通っていうか、まあまあた、ね、オープン級の馬はボバを任してるっていうのもあるんですけど、ちょっとその任してるボバのレベルがちょっと今までっていうかね、一段ぐらい違うような、そういう面と、うん、競馬してそれなりの成績を上げているっていうことを考えると、この馬でいい、仕方ないのかなっていう感じの本命ですね。消極的本命ですね僕はじゃあ積極的な方面じゃあその積極的な方面お願いします、はい、新緑化で、はい、はい、セレシオン買ってたんです、新潟記念。おお、いきなり、はい、もうね、うん、競馬も流れてたんですよ、アリスベリテがビャンビャン飛ばして、はいはい、それの番手ですわ、うん、で荒れてる馬場で結構アリスもそうやけど、うん、新緑化もずっと外目走ってるんですよ、うん、で馬場状態考えたらかなり流れてるペースで、実際セレシオンって最後方から追い込んできてるわけですから、うん、その中で残り 400m ぐらいまで追い出し待つぐらいの余裕があって、うん、で追い出したらさすがにもそんなにお釣りはなかったけど、でもあそこまで待てる体力があるんだと、男の子たちを相手に、男の子というかおじさんたちを相手にあんだけの競馬するっていうのは、うん、なかなかの熟女じゃないですか、うん、で、ね、その前大怪我してるんですよ、人馬ともにね、そうですね、吉田隼人時とかも巻き込んじゃってて、はいはい、本当に悲しい出来事があったんですけど、うん、そこからね、人馬ね、盛り返して、うん、で大きい勲章を手に入れて、うん、でまあその小畑初也ジョッキーがよく冬の小倉に来てたという引き目もあるんですけども、騎馬熟したぞと初也頑張れと、遠い立東から声援を送る気持ちで、はい、本命打ちました、はい、あと選手の追い切り VTR 見た時に、うん、ゴムマリみたいに弾んでるやんってこう直感的に思ったんですね、うん、そういうのはこう大事にしてもいいかなと、うん、で最初ホールネスにしようかとも思ってたんですけど、はいはいはい、まあ、中2週やから、うん、当然といえば当然ないけど、今週の追い切りがすごい優しかったんです ね、 ですね、芝コースでね、はいはい、だやっぱりこんだけのこう詰めた感覚で来てない馬を G1 人気で勝負せなあかんっていう、なかなかこうね、難しい調整をしてはるなというのを直感的に思ったので、はいはい、それやったらきっちり攻め取るやついったのやないかというところらへん、もうその攻めの調教ができているというところらへんですね、うん、ボディ的にも全然引け取らんと思います、はい、今まで何回か関西使いに来て、はい、ああええ馬やなと思ってましたんで、うんうん、ちょっとこの馬のそのスピードの持続力、うんうん、ちょっとかけてみたいなと、うん、前受けで、はい、かかってこいレガレーラー的な競馬で
残せ残せと、うん、叫んでるんでしょうね多分ね、うん、いやもうちょっと残せってね、うん、あの、うん、初やってこう声裏返しながら ね, ね応援するんちゃうかなと思いますね、うん、でまたあのコンシェルコンクシェルが飛ばしてくれて、はいはい、で番手コスタボニータと並びみたいな感じで、うん、落ち着いて流れて、はいはい、自分からアクセル踏めたら、うん、かなりワクワクドキドキ、もしかしてそれはコスタも見せてくれるんじゃないかな、相手にっていうことですか、ね、コスタちょっと距離長いと思うから、あそうなんですか、好きな馬なんですけど、お世話になってる馬なんだけど、今回はコスタはノーマン、なるほど、逆にコンクシェルが、うん、そこに気分を走られたら気持ち悪いなっていうところはあります。この馬はあの毎回毎回残ろうなんて思って逃げてないから3回に1回残ったらよ思って逃げとる逃げ馬は、やっぱりいつ残るか分からんからね、うん、怖いんですよ。いやまあでも確かにビッグレースほど、はい、みんな自分の競馬するから、うん、あのラグ逃げやられちゃう可能性あるんでね、うん、そういう点からちょっと警戒してます。そうですね、はい、ちょっと喋りすぎました、うん、あのもう時間ないですけど、ね、僕は対抗はホールネス、うん、確かにね今あのおっしゃったようにソフトかなって言って調教はね、ただでもまあ藤原先生のあの、まあ、共同の会見聞いてると久しぶりにね、あやっぱり藤原先生らしいなっていうね、こう本当に馬をね作ってきたよと、逆算して計算して前走から振り返って、まあ、中間もしっかり話してくださいましたけど、久しぶりにねなんかあそうですよこの感じやなっていうのをこうね会見聞いて思い出させてくれたん で、うん、で実際もう競馬内容も本当にねまだそこ見せてないって言ってもいいと思いますし、うん、あの西塚君で言ってほしかった、ね、いやそれもね会見でおっしゃってたんですよ先生ね、たまあやっぱりその辺はねいろいろね、うん、お金かからむし大きな力が働いたらと思うんだけど、あのまあ坂井隆生ジョッキー全然いいんですよ、うん、いいでしょ、いいんですけどここねちょっとねオーナーサイド生産牧場なんかどこなんかわからない、僕はそんなわからないけど、あの西塚君を乗せてあげてほしかったなっていうのが、うん、ちょっとね、ありますね。本当会見にもそういうのがね若干感じられる、まあこれは僕のね意見ですけど、うん、でもまあまあでもそのちょうど先生の前に坂井隆生ジョッキーの会見あったんですけど、うんうん、もうまたがってやっぱりいい感触つかんでるんかなっていうようなね、うん、雰囲気でしたし、ここはちょっとね2番手の印打ってもいいかなと思いました、うん、僕は黒三角で、ああそうですか、本命とか迷ってて、うんうん、やめたから、あ、はい、うん、だからね結構ひいき目あのジョッキーだと喋ってる身なんで、そうですね、やっぱりねここは応援したいなっていうのと、うん、あの乗り借りが残念やなっていうのとね、ね、いろんな思いがあって、あの新緑が本命、今のところレガレイヤーの話してられませんよ、対抗です、レガレイヤー競馬が雑やから、ああそこですね、あとあの、はい、シンティレーションが、はい、ね、はいはいはい、前回の府中牝馬、いい足使ってますし、ゴール前すごかったですね、そうそう、うん、だからやっぱこの辺がジョッキーとかねカタカナの方が乗られますんでね、そういう点からのグリグリ動かしてくる、はいはい、やっぱり外国人ジョッキーはあの先にないですから、今回一発勝負で乗ってくるからやっぱもうガリガリきますから そ, そこでねあのどんだけ馬が、うん、応えて動けるかっていうところへんでね、あのやっぱり動かす人たちがたくさん乗ってくるっていうのは、はい、競馬としてはかなり面白くなりますよね、うん、特にもうこれたまたまねちょっとあの仕事で調べてたんですけど、過去10年本当に外国人ジョッキーよう来てるんでね、うんうん、そういう意味でもマークは必要かなとは思いますね、うん、もういいですか、ああもうだいぶ喋ったしだいぶ喋りました、ね、はい、だいぶ喋りました、ね、はい、大丈夫ですかね、はい、もう大丈夫です、はい、そろそろ終わりましょうか、はい、もっとなんかいろいろ放り込まれて怖いんで、はい、まあこの動画参考にしてね皆さん馬券買われてみてはいかがでしょうか、はい、今日はこの辺で失礼します、どうも、はい、ありがとうございました、ありがとうございます。